はもう、あの界隈とは何なのかっていうのを知りたくて展覧会やってたところがあって、もう結局分かんなくて。地に足がついているところはやっぱ山形芸術界隈のみんな共通の持っている何かなのかな、なんか地面からもレリーフ的になっているっていう、切り離さ動いていてもちゃんと根っこはなんか大地とつながっているっていうところに興味を持つっていう土っていうのがなんかそれはなんかすごく感じいますね。あの界隈とは何なのかっていうのを知りたくて展覧会やってたところがあって、はい、もう結局分かんなくてで後藤さんともメールのやり取りを何回もしたんだけどもうよく分かんないっていうのがあって、でなんでよく分かんないっていうのにたどり着くかっていうと、最終的に、まあ、何でもいいですよってなるんですよ、うん、でそれは有馬さんの界隈でそれはそれであってもいいっていうような言い方をするからもう何でもありじゃんそれだったらっていう話になって匂いっていうキーワードがあって、うんはい、ある匂いを共有していたりもしくはそれを守るとか尊重してくれる人たちの集まり、うん、でたまたまそういう話をこう考えている時にクレヨンしんちゃんの、なんだっけな、大人帝国かな、はい、って知ってますか、あれ、匂いなんですよ、うん、その当時の匂いを集めて紛失するっていうやつなんですけど、うん、それなのかなっていうのがちょっとあって、うん、で、まあ、そういう匂いというか、そういう仲間かといって仲間内だけで共有できる閉鎖的なものなのかっていうとそうでもないし、うんうん、何かから弾き出され窮屈だから弾き出されたというか飛び出た人たちがの集まりだから何かルールを作って誰かを弾き出すような行為はしちゃいけないとか、うん、なんかそういうのが本能的にあるのかなとか、うんうんうん、それをやったらおしまいじゃんっていう、うん、私たちがやられて嫌だったことをやってるのと同じじゃんっていうのが中心にあるから一応何でも受け入れるっていうような状況にはなってるのかなっていうのはあるんだけど、だからこそよくわからない集団、うんうん、だからよくわからないっていうのがもうなんだろう個性になっているというか、関東ではないし関西でもない本当に新しいアートの在り方、国内でっていうか、まあ、今だと東北っていう形なんだけど、それを本当に今のあの形を世界標準にできる、だからこれ世界にあの通用するっていうのじゃなくて、あの物産展みたいなのになっていくと思っていて、アートも東北でしか撮れないアートっていうのをちゃんとやってるっていうのがあって、それがもう本当東北だけなのか、同じような状況だったらまあ他の町でもできるのかわかんないんだけど、あのうまく機能しているのが今のところはまあ山形芸術界隈一点しかないので、こんな面白い状態のものはないぞっていうのがまずあって、うん、これから本当にわからない、うん、最先端のチームになるのかもしれないし、うん、最先端って言われるとへーってなるような人もいるかもしれないんだけど ますね、俺はそんなとこを目指してたわけじゃないっていう人も現れるかもしれないんだけど、うん、まあそれぐらい重要な
チームに、まあ、なるのかもしれない、うん、し多分なるだろうなっていうのはありますね、うん、なんか。中心の判定って何だろうね、喋ったりして界隈じゃないなって思ってた。あ、界隈か。ですね、これ西洋なし、ラフランス書いてるんですよ。でラフランスといえばもちろん山形の名産なんですけど、まあ、後藤君おそらくその西洋って言葉自体、まあ、未だにほとんども使いませんよね。洋画って言葉自体ももう映画って話ですけど、うん、芸工大の後藤君が卒業したところは、洋画コースなんですよ。未だその名前が残ってるんですよね。明治期にさまざまな西洋的な技法だったり、美術館っていう形式もそうだし、大学っていう形式もそうだと思うんですけど、まあ上から起こってきた形式に対して僕たちは近代化を図ってた。近代化ができたのかどうかは別として、で後藤君はやっぱりそういうねじれがあると思うんですよ。でそこに非常に敏感だし、それをベースにちゃんとこう正直に、自分に正直に言った瞬間にこういう批評的な作品が生まれると。つまり西洋に対する憧れ、ラ・フランスみたいなものを名付けてしまうっていうような、でそのねじれみたいなものを未だに果たしてそれでいいのだろうか。こう本当に土着的な日本人、あるいは山形人っていう自分と美大で油絵を学んでいると、あるいは発表する場所も現代アートと呼ばれるようなシーンであるっていうのことに対しての批評性っていうと軽すぎますよね、うん、彼のなんかどうしようもない人生の立ち位置みたいなことをこう絵画にこう練り込んでるっていうのは僕は感動的で、さっきお話ししたあまりにも誠実だっていうこととはちょっと違う感性が後藤君にはあるなと思ったので、まあ、彼は彼でちゃんと一人の作家として立ってると。だからこれは彼は彼の自画像でもあるし、山形の自画像でもあるし、日本、つまり西洋に対して憧れてるかどうかわからないですけど、まあそういう自画像なんだなという、まあ、それが腐りつつあるという。まあ芸工大を卒業して、山形に留まっている。ここで、自分たちの場所だと定めて作品を作っている若い奴らを集めて、ディスカッションの場を作ったんですが、その時のディスカッションの中で、10年後の山形ってどうなってたいっていう質問を、彼らに投げかけたんです、まあ、ほとんどが芸術界はそこにいたメンバーですけどね、うん、そしたら、彼らが言ったのはシーンがあってほしいと、つまりアートシーンが山形にあってほしい、じゃあそれにめがけて1プロジェクトというものを、作っていこうっていうことにしたんですね。これ後藤君が言ったんだと思うんですけど、中心の判定って何だろうね、みんな喋ったりして、界隈じゃないのってなって、あ、界隈か。で、界隈を検索すると、英語で言うとシーンなんですね。うん、アートシーンなの。来たってなって、芸術界隈決まりってなったんですよ。四字熟語みたいでかっこいいし。これ僕も共有してるテーマですけど、作家性の死というかね、作家がものすごい、ある個人の作家がすごい天才性を持って、価値を持って、それが、美術館で個展をしてゴールみたいなものっていうのがちょっともう難しいんじゃないかと、いう感じがあって、でもちろんアート自体も実学思考的にというか、ね、あるいはある価値を求められてすごく広がりが少なくなっている危機感っていうのもあって、それをこうサバイブしていくために、まあ、軽やかに手を結ぶとバンドみたいな感じですよ、でもなんかコンセプト買ったらちょっと簡単に手を離すというか、その繋いで話したいっていう、昔団体店みたいな固い結束ではなくて、もう少し緩やかに雪体のような形、ボトムアップ式に、いろんなチームが乱立していって、例えばバンドを掛け持ちしてるやつがいたりとかね、それぐらいの感じでもいいんじゃないのって感じはありましたよね。後藤君となんか話したりするときに、コレクティブチームはメッセージを持っておかなきゃいけないとか、そういう意味で言うと、まあ、芸術界隈が説明しづらいとか、あるいは僕が物足りなく思うわけじゃないんですけど、ある種のマニフェストがないんですで彼らはマニフェストは逆に言うと今は変わったか分かんないけど、当時は拒否してたんですよ。マニフェストを持つということはさっき言ったマッチョなんですよね。すごく強い、何かを排除する可能性があるとか、
まあ、政治って言ってもそうですよね。あるマニフェストはあるマニフェストと対抗するし、そこに対しての感性の違いってすごく僕は感じるところがあって、じゃあそれでじゃあどうやって生きていくのかというか持続していくのかっていうのは、まあ、彼らの実験だと思うし、結構界隈がなんあれうまくいけば東北にちゃんと現代美術根付くかなと思ってるんですけど、作品が先行してあってまず見てるんですけど、うん、でやっぱり作品自体はすごくいいなと思ってるんで、うん、僕はちゃんと残っていくもんだと思ってますけど、うんうん、はい、まあ同時代的にどこまで評価されるかっていうのも難しいんで分かんないんですけど、うん、将来的には絶対日本の美術に残っていくもんだと思ってるんで、うんうん、多分だからそれに向けたことは何か自分でできることあれば残していきたいと思ってるんですけど、うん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 、作品がいいからか、あ、作品がいいからそうですね、うんうんうん、いいと思ってるんですけどね、うんうん、なかなか難しいあんまし褒めすぎるとその面白くないって人もいるんで難しい、でもキマリソーっていうのはすごいハマった場所だと思うんですよね、うんうんうん、ああいうどんどん街が空白していく中で入ってきてっていう、結局だからもう駐車場になるぐらいしかないじゃないですか、うん、空き地に、うん、でそこにうまくある前に入れば そこの場所が残るっていう美術が、うん、そういう意味ですごくいいなと思ってるんですけど、うん、そうでよくあそこで1年やったんだなと思って、そうですよね、うん、結構あそこは宮城の中で数少ない美術の話ができると思ってるんで、そうなんですね、地方で技術をその学んで制作していくってことのハンディがすごいなくなったんだなっていうのは感じますね、そうですか、うん、昔に比べるとそうですね、まあ、ただマーケットはないんでそこが難しいですけど、うんうんうん、あとはここで言えばやっぱり最低限 その作品を発表する場所を確保してると結構大きいかなっていう、うん、ちょっと潰れにくくなるっていうか、うんうん、そのお客さんとか来ないかもしれないけどある程度期間はやっていけるっていうんで、うん、その間になんとかしていけばなんとかなっていくのかなって感じてますけど、うん、そうですね、うんうん、結構界隈がなんあれうまくいけば東北にちゃんと現代美術根付くかなと思ってるんですけど、界隈って結局なんて目的っていうか、あの共有するあれがないわけですけど、うん、あの20世紀のいろんな20世紀だと完全にイズムで運動体としてやってったじゃないですか、はい、でもそれとは違うんだけど、でも多分時代的にはそういう方が合ってくるかなっていう気がします、うんうん、その共有することを前提にしないっていう、うん、なんかだからちょっと前に、ジャック・リック・ナンシーとかなんか無意の共同体みたいなことを言ってましたけど、うん、多分そういう方が時代的には合ってるんだと思うんですけど、うんうん、どうですか、そうなんか共有する目的があった方が強いかなって思わなくもないんだけど、それをやっちゃうと結構なんか排除していくじゃないですか、うん、みんな、あそれが、うん、僕はこれからの時代に合わないかなと思いますけど、うん、界隈って何かというところもあるんですけど、ね、うん、そういう無意の共同体って考えるともう先行してそっちが共同体があるって考えれば、うん、そこに自然とみんなが集まってくるって感じになりますから、うんうん、そうなんかでも共通した目的ってみたいにないように見えて、でもなんか全く全然バラバラって感じもしないんですよね、うんうんうん、なんかアプローチの仕方が全然違うだけで、割とどっかでなんかみんなつながってるような感じがしてるんですけど、うん、
まあ、だから大地君の肉体の使い方と渋谷君の肉体の使い方でもまあ違うんだけど、うん、なんかそこでつなげようと思えばつなげて論じられるし、 そこに根本さんも入ってこれるし、うん、まあ、動物関係では黒常さんだってそうですし、うん、で、まあ、あと貴様さんとか、まあ、渋谷君なんかそういう日本の近代みたいな相手にするっていうか、うん、そういうところでは全部どっかでつながるっていう感じで。